第一志望に行けるからとても嬉しいです。すぐ調べてから親に電話したんですけど、なんか2人ともなんか泣いてくれて とても喜んでくれたので嬉しかったです。小さい頃に祖父が大病を患ったことがあって、その時の担当してくださった医師の方がとても親切に対応してくださって、その経験からいいなって目指したいなって思いました。大学によって使う参考書とか、その参考書の中でも問題のレベルが違ったりしてるから、そういうのがなんか調べたら出てくるけど、あんまり合ってるかとかわかんないから、どの参考書を使えばいいのかっていうのが悩みました。マナビスで化学を最初取ろうとしてたんですけど、レベルが自分に合わなかったりとか、新しくその通信用の参考書を自分でしなきゃいけなくて、もともとやろうと思ってた方ができなくなってしまうから、一応やめてメガスタに切り替えました。有機の構造決定を苦手としてたんですけど、その解き方をこうやって書いて、何パターンかに絞ってこうやってやれば解けるよとか教えてくれてくださって、その構造決定が得意分野になったので よかったです。模試で偏差値がずっと58とか50後半とかだったんですけど、その先生の指導を受けてから60に乗るようになって、最終的に62とか3ぐらいまで、それ偏差値が取れたのですごい嬉しかったです。私の先生はすごく自分に合ったから、そういう自分に合った先生を見つけることができれば、とても心強いかなと思います。先生のおかげで得点アップももちろん、心の勉強のモチベーションにもなったから、とても受験において心強い存在だったし、家で気軽に受講できるっていうのがとても良かったです。ありがとうございました。